東京競馬場は3レース出走各馬の入場です。メイクレビュー東京2歳新馬戦はダートの 1400m 戦、出走馬16頭です。1番アントニオ弘樹、父はコパオリッキー、馬体重462kg、鞍上北村博士55kg での騎乗です。2番スターオブエース、山勝エースの3区480kg、内田博之55kg。3番のサーブルミラージュ、後ほど入場、492kg、長野武蔵54kg。4番ダブルジョーク、父はプラクティカルジョーク、馬体重570kg、横山典弘55kg。5番ハヤブサジェット、父はダノンレジェンド、458kg、石川幸人55kg。6番マグノリアレーン、レッドファルクスの3区428kg、小林亮太52kg。7番ライルソルト、ダノンレジェンド3区408kg、小畑拓也55kg。8番 K2 ユーロ、アジアエクスプレスの3区456kg、牛澤智春55kg。9番競泳ブリッサ、グレーターロンドンの3区462kg、酒井学55kg。10番アルブレール、父はグレーターロンドン、492kg、山田圭司53kg。11番キーアウェイ君、452kg、谷野ギムレットの3区原田和馬54kg。12番ビバアカプルコ、父はスクリーンヒーロー500kg ちょうどの馬体重、野中雄太郎54kg。13番グッドロマンス、コパノリッキー3区470kg、石橋周54kg。14番フロストシティ、フロステッド3区472kg、ミルコデムーロ55kg。15番ダズリングスカイ、父は北高樽前472kg、戸崎啓太54kg。16番レッドリターン、ルーラーシップの3区442kg、枝照夫54kg での騎乗です。3番のサーブルミラージュ、父はエスコワールシティ492kg、長野武蔵54kg での騎乗です。今日の東京競馬はこの3レース、4レース、そして5レースとメイクデビュー東京新馬戦が3区ら組まれています。まずはダートの 1400m 3レース、出走します16頭の入場でした。ファーレ東京サンレースの新馬戦、ダートの 1400m16 頭の争い、人気割れています。東京競馬場サンレースはメイクデビュー東京2歳新馬戦、ダートの 1400m 戦に出走馬16頭です。眩しい朝の光を浴びてダートコース向こう正面ゲートイン。今日の東京競馬はこの3レース、4レース、そして5レースと3クラ新馬戦が行われます。芝、ダートとも両馬場のコンディション、風もなく非常に穏やかな秋晴れの東京競馬場。10番のアルブレーブ、2番のスターオブエース、そして14番フロストシティ、ゲートに収まって
あと1頭16番レッドリターン、くるりと向きを変えてこれから16番ゲートに誘導を受けます。収まってゲートイン完了。スタートしました。ばらつきました。14番フロストシティ遅れました。まず好スタート、7番のライブソルト切りましたが、かわして5番のハヤブサジェットが出ていきました。2番手に10番のアルブレイブ上がるか、そのうち追っつけながら7番ライブソルト、こちらが2番手、さらには15番ダズリングスカイが3番手、インコース1番のアントニオヒロキ、これらが先団を形成。これを追って9番のキョンエイブリッサ、外から16番レッドリターンが続いていきました。 1000m 切って3コーナーに入ります。2馬身相手、12番ビバアカプルコインコース、外は並んで13番グッドロマン、その後は2馬身差、8番 K2 ユーロ、これら中段で2馬身がいて14番フロストシティ追い上げました。あとは4番ダブルジョークは中段の後ろになって、その後1馬身半、3番のサーブルミラージュも後方です。3馬身4馬身6番のマグノリアレーン、これを追って2番のスターオブエース、1頭置かれて11番キーンアウェイク、前は第4コーナーカーブから直線コースに入ってきます。先頭5番のハヤブサジェット、リードを2馬身、2番手に内から1番のアントニオヒロキ上がるか、外は7番のライブソルト、3番手400を切りました。これをかわして9番のキョンエイブリッサ、3番手から2番手前を追っています。そして後方からは大外、3番のサンブルミラージも追い込んでくるが、先頭粘っている5番のハヤブサジェット、200を切って1馬身半リード、やや離れた外、9番のキョンエイブリッサがあっさり並んで捉えて100を切りました。その後は2馬身1番アントニオヒロキが3番手、抜けた9番キョンエイブリッサ2馬身リード、ゴールイン。2着5番ハヤブサジェット粘りました。そして1番のアントニオヒロキ3着、その後また離れて3番サーブルミラージュ追い込んで4着でした。勝ち時計は1分26秒6。9番のキョンエイブリッサ、その末足目立ちました。父グレーターロンドン、キョンエイブリッサ、鞍上は酒井学騎士です。逃げて後続を突き放した5番のハヤブサジェット、いや離れた外から一気の足で残り 100m 並んでかました。9番のキョンエイブリッサ快勝でした。内からじりじり足を使った1番のアントニオヒロキ、これが3着、そして道中後方を追い込んだ3番サーブルミラージュ、前3頭からは離れた4着です。勝ち時計1分26秒6、ゴールまでの 800m 50秒2、 600m は37秒4でした。9番のキョンエイブリッサ勝ちました。父グレーターロンドン、キョンエイブリッサ、鞍上酒井学騎手、最後は2馬身抜けました。逃げた5番のハヤブサジェット2着、先段インコース追走1番のアントニオヒロキ、これが3着、その後やや離れて道中は後方にいました3番のサーブルミラージュ、追い込んで4着です。タイムは1分26秒6。9番のキョンエイブリッサ、ダートの 1400m 新馬戦を制しました。今4着まで馬番ともりました。1着は9番キョンエイブリッサ、2着5番のハヤブサジェット。東京サンレース、勝ちましたのはグレーターロンドン産駒、9番のキョンエイブリッサ、5、6番手あたりから差し切り勝ちとなりました。2着が先手を取った2番のハヤブサジェット、3着1番のアントニオヒロキ、9番5番、1番、6番人気、7番人気、5番人気です。単勝9番 12.4 倍、枠連3号 41.5 倍、馬連5番、9番 56.9 倍、馬単9番5番 97.2 倍、3連複1番5番、9番 167.1 倍、3連単9番5番、1番954.0倍です。確定までお待ちください。